にちは、言語ロゴチームですね。言語ロゴチーム出身で、ニワトリとホタルの2つのチームのリードをさせていただいたマサこと宇都根雅美です。今日はね、そちら祭りの方には参加できずですね、こういうビデオによる、参加という形になりました。今ね、ちょっと自宅で撮影してるんですけども、ちょっとね、ビデオ前にちょっと緊張してますが、ちょっとね、お話というか話をさせていただければなと思いますので、よろしくお願いします。改めてですね、CPC の方がそちらに100人近くですか、何人かいらっしゃるということで、ね、すごいですよね。でさらにね、クライアントさんが1人10人から20人というふうに考えれば、1000人とか、ね、そういうコアクティブコーチのクライアントさんがそちらのさらに向こうにはいらっしゃるわけですから、本当ね、すごいなと思いますし、ね、日々コアクティブコーチングを実践、本当ご苦労さんという感じです。本当思います。一言じゃなくてですね、私自身がコアクティブコーチとして、コーチングやってるわけですけども、やっぱりこう、ね、コアクティブコーチをやっていく、コアクティブコーチとして生きるっていうんですかね、やっぱりこう大変っていうかね、やっぱりこうチャレンジングだなと思いますし、このコーチング、コアクティブコーチという仕事、楽じゃないですよね。いや、本当、ね、こんなこと言ったらサボにやられてるなんてこう言われるかもわかんないですけどね。ただ、やっぱコアクティブコーチングってね、やっぱりこの、すごいじゃないですか。この小さな次第と大きな次第ってこの両方扱うっていうね、いわゆるこう目の前の問題解決、目標達成とかね、そういったことをもう大事にしながら、かつこうどう生きるのっていうね、こうそこの大きな次第にも踏み込んでいくっていう、もうなかなかね、こうそういうことをやろうというのはなかなかないし、いやだからこそチャレンジング、もちろんだからこそやりがいがあるし、だからこそ求められてるわけですけども、本当チャレンジングだなっていうふうに思います。で、私自身ね、こうワークショップCTI ジャパンのこうコアクティブコーチのワークショップのリードを3年ほどやらせていただきましたけども、いわゆるワークショップと比べてもですね、現実の1対1のコーチングっていうのはある意味こう大変だなって思いますね。でやっぱワークショップって2日とか3日とかっていうね、そういうちょっと現実とは離れた時間空間の中で行うので、ちょっとこうジャンプしやすいとかね、そういう部分もやっぱあるわけですよ。で集団の力っていうかね、たくさん人数参加者いますから、そこの場の力というかグループダイナミスがガッと働いて、それが後押ししてくれるっていうこともあるし、ね、それがやっぱり現実の1対1のコーチングっていうのは、ある意味ではクライアントさんは本当現実の世界にどっぷり使った中のこう30分とか1時間っていう中でセッションを行うわけだし、ね、1対1ですよね、コーチが本当自分のありのまま自分の全部をさらけ出して、ここでそういう場を作っていく、で、継続して行うわけですけど、そこで小さな次第、大きな次第両方扱って、そこで変化を引き起こしていく、成長を引き起こしていくっていうね、本当にこうすごいことをやろうとしてるわけですよね。ある意味ではすごいことですよね。楽な仕事であるわけでもないしね、だと本当思います。でも大変とかね、こう言ってますけど、やっぱり本当これコアクティブコーチングっていうのを我々 CPC がこうやっていくっていうことが、なんかやっぱコアクティブコーチングの本領発揮だと思うんですよね。なんていうんですかね、コアクティブコーチングはコアクティブコーチングであるためにはそれが必ず必要というか、要するにコアクティブコーチングがですね、ワークショップの中でもうそこで終わってしまってるんだったら、なんていうんですかね、もうコーチングじゃないし、言ってみればいわゆる自己啓発セミナーとかですね、他のセミナーワークショップと変わらないものになっちゃうと思うんです。これね、コーチングってコアクティブコーチングがなぜ生まれてきたのかっていうのはね、いろんな視点があると思うんですけど、私なんかはセミナーワークショップとかね、そういったものを超える新しい形として生まれてきたんじゃないかなとも思ったりするんです。で、先ほど言いましたようにワークショップとかセミナーっていうのは、あるいは現実からちょっと離れたところね、離れた時間空間で行われますから、そういうメリットなんですけども、逆に言うと現実と有利してしまうっていうかですね、ワークショップこのセミナーの場はいいんだけど現実の世界はみたいなね、そういう枠を壁を作っちゃったりで、あるいは現実逃避になったり、いわゆるセミナー中毒っていうかね、私も昔そうでしたけども、そういうセミナー中毒になっちゃったりとかですね、あと場の力、集団の力っていうのも、あるいはその集団の力に流されるとかね、流されて行き過ぎちゃったりとか、でそこで逆に傷になったりとかね、あるいは集団ってこう顔がないので無責任な関わりになったりとかね、そういうこともあるわけですよね。でもやっぱり一対一のコーチングっていうのは本当にこう現実の世界にしっかり根ざした中で、で本当に責任のある形で、クライアントさんが自分で本当自分の人生に責任を持って変化を起こしていくっていう、そういう本当に素晴らしいものだと思うんで、ぜひこう頑張っていきましょうと思うんです。で、やっぱりその支えとなってくれるものがね、今日もちょっと
プリントアウトしたんですけど、このコアクティブコーチングモデル、ね、いわゆるスターモデルですよね、本当この1枚のね、この紙に全て収まってしまうという非常にシンプルなモデルですけど、本当これよくできてると思うし、やっぱりこれに支えられて私もコアクティブコーチング本当できてるなと思うんです。で、まあ、これ多分このモデルと出会って多分10年ぐらいになると思うんですけども、近くなると思いますけども、もうやっぱり日々発見があるっていうかですね、ああそういうことかとかね、今から振り返って本当に昔は全然分かってなかったなというね、本当それを思わされるし、多分今でもその本当のことはまだしっかり分かってないんだろうなっていうふうにも思います。まあ、そういう意味でもしね、このコアクティブコーチングモデルね、もしこう忘れてる方がいらっしゃったらね、まあたまにはこう眺めてもらったらいろんなこう発見があるということをなんか改めてお伝えしたいなと思います。で、このコアクティブコーチング自身もね、こう進化してるますしね、例えばのコーチングバイブルの第2版が2年ほどになりますかね、もう翻訳が出ましたけども、もうかなりこうね、最初の版と変わってますし、非常にこうクリアになったし、より深くなってるんでね、もし読んでない方はぜひまた読んでもらいたいと思うし、まあ、本当こう学び続けるっていうことが大事なんで、学び続けてもらいたいなっていうか、なんか偉そうですけどね、なんか一緒にこう語り合っていきたいなっていうふうにも思います。で、まあ、CPCC っていうのは、あみでこのコアクティブコーチングモデルっていうかね、このスターをこう、まあ、クライアントさんの中に見続けるというか、まあ、それはね、コーチ自身の中にも見続けるわけだし、クライアントさん以外の人とか、まあ、さらに言ったら、こう、いろんなチームとか組織とか、人間を超えたいろんなシステムを見続けるっていう、このスターを見つけてる人だと思うんです。で、我々ね、まあ、それぞれ持ち場で活動してるわけですけども、ある意味この同じ星、コアクティブコーチングという、まあ、輝く星をこう見続けてるっていうかね、同じ星を見てる仲間だっていうふうにも言えると思うんで、ぜひそこでつながってね、まあ、いろいろ大変なこととかね、まあ、もちろん楽しいこともあるけども、いろんなことありますけども、なんかそこでつながってですね、こういう仲間がいるんだっていうことを、まあ、私もこうやって今日ね、こういう話しながら、そのつながりを感じてるし、ぜひそのつながりを感じながらですね、まあ、日々コアクティブコーチングを、まあ、実践して、これからも行きたいなと思うし、ぜひこれからもやっていきましょうよ。ね、かなり長くなっちゃいましたけども、どうもありがとうございました。